Luca mio rosei fu qui. Sono tocchi Jesua, stozzo notato e o hanasareta. E rosarenni ci cazzuite orare. Soreni sto bitonga, camino con i vassugonimo, arawareru monoto omotte itakaradear. Jesua e guareta. Aru, rippana, iegara no stonga, o no crai o ukete caeru tameni, toi, curie, tabidatsu, cotoninatta. Sokode carewa. Junin no shimobeo, yonde, ju, muna, no, kaneo, watashi. Watashi ga kaepte kuru made, sore de, shobai o shinasai. Toitta. Shikashi, kokumin wa, kare o nikunde ita node, ato kara, shisha o okui, wareware wa kono shito o, o ni, itadakitaku nai, to iwaseta. Sate, kare wa, o no kurai o ukete kaepte kuru to, kane o watashite oita shimobe wo yonde kosase, dore dake, rieki o ageta ka o, shiroto shita. Saisho no mono ga susumi dete. Gushujin sama, anata no ichimuna de jumuna mo ukemashita. To itta. Shujin wa itta. Yoi shimobe da. Yoku yatta. Omae wa goku chisana koto ni chujitsu datta kara. Juno machi no shihai ken wo sazuke yo. 2番目 no mono ga kite, Gosujin sama, anata no ichimuna de go muna kasegimashita, to itta. Shujin wa, omae wa itsutsu no machi wo osame yo to itta. Mata, hoka no mono ga kite itta. Gosujin sama, kore ga anata no ichimuna desu. Nuno ni tsutsunde shimatta okimashita. Sumimasen. Nuno ni tsutsushinde shimatte okimashita. Anata wa azakenai mono mo toritate. Makanai mono mo kari torareru kibishii kata nano de osoroshikatta no desu. Shujin wa itta. Warui shimobe da. Sono kotoba no iue ni omae wo sabako. Watashi ga azakenakatta mono mo toritate. Makatta mono mo kari toru kibishii ningen da to shitte ita no ka. Dewa, naze watashi no kane wo ginko ni azukenakatta no ka. Sou shite okeba, kaette kita toki, risoku tsuki, de, sore wo uketorareta no ni. Soste soba ni tatte ita shitobito ni iwareta. Sono ichimuna wo kono otoko kara tori agete, ju muna motte iru mono ni atae yo. Shimobe tachi ga, Gosujin sama, ano shito wa sude ni ju muna motte imasu, to yuu to. Shujin wa itta. Itte oku ga, dare demo motte iru shito wa sara ni atae rareru ga, motte inai shito wa motte iru mono mademo tori ageraru. Tokoro de, watashi ga o ni naru no o nozomanakatta ano teki domo o koko ni hikidashite watashi no me no mae de uchi korose. Jesu wa kono youni hanashite kara saki ni tatte susumi Erusalemme ni nobotte ikareta. Ma kyo no fukui wa watashitachi no mainichi no jinsei wo teraste kudasaru fukuin desu. Mainichi no okonai, mainichi no hontou ni watashitachi no mainichi no nagare o terasu. Watashitachi wa nan no tame ni kyo okita no ka. Fukuin ni
detto onagioni, watase chimo Cristo to tomo ni Erusalemme no chikaku ni imasu. Soste watase chimo ten no kuni ga sugu kuru to omou nozomu ka. エルサレムが預言者たちを殺しています。エルサレムが私たちの毎日の中に現れる出来事、私たちの状態、家族、 その中の関係、子供たちの状態、子供たちの態度、私たちの体、私たちの健康か病気か仕事、仕事その問題、その苦労、勉強、勉強その難しさ、学校、学校その関係、選挙。 選挙の場 その人間関係の難しさ、 その選挙の暗さ、 その失敗。 私の今日、あなたの今日が私たちの前にエルサレムのようなものとして現れます。で、私たちがそちらに います。ちょうどクリストと共にエルサレムの近くに。で、私たちがクリストに従って、みんなと同じように心の深いのところでは、まあなんか変わるだろうか。なんかね、なんか、この失敗はちょっと成功に変えられるでしょう。変わるでしょう。今まで私のことを来てくれない主人が来てくれるだろう。 子供がもうずっと前からこの危機に入っても教会に行かないで、もうちょっとだけでも、ミサとかなどに、耳を、行こうかな、福音に耳を傾けようかと、ね、いろいろ。で、私はそのために、クリストに従っているんじゃないか。これ、非常に深いことです、兄弟たちよ。すぐ、この、 天の国がすぐ現れるだろうという今日の福音の中に現れる動詞は、すべての奇跡のために使った動詞です。つまり、キリストがなんか奇跡をすると、人を触ったり、人の前に言葉を言ったりすると、と、 言う途端に、触る途端に、この人が癒された。で、同じ動詞です。だからこの、もう本当に途端に、もうすぐ天国、天の国が、神の国が現れるだろうと、私たちの深いのところではそれですよ。もう私たちが、もう慣れている。ほとんどのもの、もうすぐできる。例えば、インターネットではね、なんか、 すぐニュースを見ることができる。スマートフォンでもね、スマートフォンをタッチすると、すぐ別の世界に入ります。若者が、なんか、すぐチャットができる。すぐ、恋人とか、すぐ友達とか、すぐタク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 で、まあタクタクだじゃなくて、タク、一つだけで、一つのタッチだけで、すぐでしょ、すぐ、このすぐ、このすぐ。 そして私たちの、ね、心の中に、例えば性欲も現れただけですぐタッチして、すぐポルノの世界に入ります。若者は。特に若者。でも若者だけではない。時々結婚している人もそうでしょ。逃げる。逃げる。怖いから。怖い。まあ、私たちはこの状態でしょ。でも、 でも毎日、クリストが私たちを呼びます。面白いね。彼が十人のしもべたち。十人は共同体というイメージです。どうして
イスラエル人によると、天霊をするためには、祈るためには、御言葉を聞くためには、住人が一番少ない人数だった。住人以下の人数があればもう何もできなくなった。共同体にならない。だから住人はそういうイメージです。ユダヤ人の最も小さな共同体。共同体。だから教会。だからキリストは一人を呼ぶではなかった。まず今日、キリストが今日あなたを一人で呼ぶのではない。共同体の中で教会と共に、多くの兄弟と共に、つまり自分の体としてあなたを呼んで使わします。この日に使わします。エルサレムに使わします。一つ。二つ目のこと。キリストはエルサレムに何をしたのか。私たちの状態の中に何をしたのか。主人との関係の中にキリストは何をしたのか。仕事のところではキリストは何をしたのか。共同体の中に私たちが学んでいること。何ですか？祝っていること。つまり、彼の死と復活の神秘。これ、キリストが死に勝ちました。だから、多くの遠い国へ行くこと。出発すること。こういう意味です。彼がエルサレムに入り、そちらで迫害され、非難され、殺され、十字架に貼り付けられ、殺され、葬られ、復活した。この死と復活の神秘が、起こられてから、実現されてから、その天国まで行って、その、王の、位を、受けに行きました。で、この王の位を持って帰ります。いつ帰る？毎日帰ります。私たちの人生。その毎日、毎日帰ります。この世に帰ります。そして私たちの死の日にも帰ります。そしてこの世の終わりの日。この政府教父たちによるとこの三つの、終末があります。キリストが帰ります。この権利を持って、この王の位。でも、この王の位の、権が私たちに、その、味見と言いましょうか、を渡す。キリストが天国に、ね、あげられると、そして天国から私たちに、自分の霊を与えてくださった。だから私たちが霊を持って、このムーナを商売することができます。ムーナは信仰のイメージ。あるいは福音、聞いている福音、今日、今、あなたに宣言する、この福音の恵み。そして聖霊。すべて、その恵み。その恵み、与えられている恵み。天から下る新しい命。死より強い。死に勝った、その命。その愛、その憐れみで満たされて、つまり、このムーナを受けて、このムーナを商売する。というのは、自分を与える。自分を捧げる。自分を相手のためにかけます。自分の考え方を捨てること。相手を許すこと。相手に欲しいする。相手を義とする。相手を憐れむ。相手を愛する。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 ムーナはそのためです。ムーナはこの愛。神の愛。キリストに現れた神の愛。死に勝った神の愛。死より強い。すべての限界を超えるので、超えるその愛。でも一つの欲、ある誘惑が私たちを待っています。何ですか？
神はあなたを愛しています。兄弟にいるから、ね、あるいは家族、ね、この10人が家族でも、そのイメージでもありますけど、ね、あなたがどうして一ムナだけもらった、ね、これはいつも同じ誘惑。そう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 。彼が死と復活して、死んで復活して、キリストはそうかもわからないけど、ちょっと待って。どうしてあなたに一ムナだけ？どうしてあなたの家族はこのような家族ですか？どうしてあなたの性格は？どうしてあなたが学校に受からなかったか？どうしてガンが現れたか？どうして？どうして？どうして教会はこんなもんですか？どうして他の兄弟、他の人には、その他の9人にはあなたより良いものが与えられている。いい恵みが与えられている。あなたがこの一村だけで相手を愛することはできない。勉強することはできない。命をかけることはできない。どうしてキリストがあなたにそれを頼む。どうして、どうしてあなたが主人を許すことができる。そしてどうしてキリストがそれをあなたから望む。どうしてそれを頼む。悪魔の言葉。で、私たちの心の中にこの言葉がこだまして。こだましたら、この言葉が私たちの心に入ったら、そしてこだまを押したら、もうめちゃくちゃ。もう本当にめちゃくちゃ。もうおしまいです。で、私たちの心の中には、この言葉が私たちのすべてを解釈する。エルサレム、エルサレム、あなたの状態は、もう、地獄ですよ。もう出口がない。逃げ道できない。見つけられない。だから、隠して、逃げて。この胸を隠して、自分勝手にしなさい。という意味ですよ。キリストが悪い、厳しい種まきですよ。植えないのにどうしてまくのか、与えないのにどうして頼むか。逃げて自分勝手にして、神となって自分で決めて、もうこのエルサレムには出口がないから、解釈がないから、解決がないから、主人がいつまでもこういうようなものになるだ、残るだろう。子供たちがめちゃくちゃ。だから自分で しなさい。自分で。このしもべは、悪の言葉を聞いて、悪の言葉を語った。悪を信じて、悪人となった。悪の言葉、悪い言葉、嘘の言葉を聞いて、それを信じていたから、悪いしもべとなりました。もうすべては捨てます。すべては失う。すべて。どうして持っているものが与えられます。には与えられます。信仰を持っている人には、最も素晴らしいものが与えられます。その永遠の命。その信仰を失ったものはすべてを失う。その信仰の種、その恵みを隠して自分勝手にした人とはすべてを失う。これ私たちの毎日の経験じゃないんですか？そうでしょ？で、キリストは今日、そうじゃない。もう生きなさい。商売しなさい。私たちをもう一度自分の兄弟と共に、十人兄弟と共に、みんなと一緒にキリストの体として、その日に、そのいろんな状態に生かせます、使わします、使わされます。すみません、ムナが当てられています。一つのムナには、兄弟たちよ、一つのムナにはキリストすべています。いらっしゃる。ごムナが当てられるのは、あの、使命が違うだけですよ。十ムナが、ああ、この人は私より偉いとか、そうじゃなくて、違う。使命があります。今日、お子様には十ムナが必要。
学校生であるあなたには一胸で、今日十分。なぜ今日、あなたが、この一胸を商売する。つまり、クリストご自身、あなたの中には、その、あなたに当たる、あなたに与えられる、その状態に入るためです。他の人は別のこと、別のことをやらなければならない。けど、一胸は、自分だけではない。すべてです。その数は質のことではない。使命の質とか、使命のクオリティと違います。これは悪魔の嘘。これは、共同体の中にはよくありますね。ああ、この人、妬むためには。妬むためには。多くの人を妬むためには。あるいは主人を妬むためには。あるいは兄弟の間には、兄弟が兄弟を妬むためには、そして恨むためには、そして、いや、そうじゃない。キリストご自身があなたにそのまま与えられます。今日。すべて彼の価値、彼の死と復活をあなたに与えられます。で、あなたの前に、その天国への門を開けます。改めて、彼がその遠いの国に行って、自分の後ろには開けっぱなしの門を残した。この門は十字架の形で作られている門です。そちらに入って、彼に従って、迷わないように彼に従って、ヘルザレムに入って商売をするのが何ですか？クリストと共に死んで復活すること。クリストと共に同じ門を通ること。そして同じ憩い、同じ、王国の、その素晴らしさ、同じ王の位を得ることができます。キリストが毎日帰ります。キリストがあなたと奥さん、あるいは主人との関係には来られます。戻ります。そしてその王の位をあなたに渡します。その権利、この豊かさ、この力。だから入って、今日の日に入って、神の御胸に入って、そしてその経験があなたのために準備されています。天国に入ることができます。だから、本当に、入った途端に天国が現れます。けど、私たちが考えると、逆、全く、まるで違う形で与えられます。すべて、何も変わらない。状態が変わらない。病気は癒されない。主人の性格、奥さんの性格は変わらない。子供たちの状態変わらないけど、そちらでは、入った途端に、神の国の素晴らしさ、豊かさ、愛、平和、喜びを得て経験することができます。良い日を。